このライブのメンバーの中で一番最初に知ったのは誰？港アクこのライブのメンバーはどんどん増えてるけど、港アクアは昔からいるよね。ア。もういないよ。なんで？卒業しちゃった。いつ卒業したの8月？知らなかった。いつも配信見てた。そうだよね。寂しいね。アクアはどんなところが好きだった？可愛くて、面白くて、小さくて、儚くて、かっこいいところかな。かっこいいところもあるんだね。かっこいいよ。